んこんにちは。保健センターからのお知らせです。今年度の健康審査の結果はいかがでしたか？射水市では特定健康審査や各種健康診断の結果をもとに健康相談会を行います。保健師や栄養士が健康づくりに関する相談に個別に応じます。血糖値や脂質、血圧の値が気になる方、生活習慣を見直したいけれど何から始めたらいいのかわからないという方、相談会に参加して生活習慣を改善する方法を一緒に見つけてみませんか？健康相談会の開催日は1月16日、25日、31日、2月7日、19日、27日、3月14日です。時間は会場が保健センターの日は9時、10時、11時から、他の会場の日は13時30分、14時30分、15時30分からで、所要時間は50分程度です。今年度受診した健康審査の結果をお持ちください。参加費は無料です。予約が必要となりますので、参加を希望される方は保健センターに電話で予約をしてください。また、インターネットからも予約が可能です。画面のバーコードを読み込み、健康相談来所型の欄からご希望の日時へ予約をしてください。保健センターへの来所が難しい方は、訪問による健康相談も実施しますので、電話でお申し込みください。以上、保健センターから健康相談会についてのお知らせでした。